教えてやろう。かの者の傷を癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。魔力の本流よ。かの者の傷を癒したまえ。その程度か。魔力の本流よ。かの者の傷を癒したまえ。その程度か。魔力の本流よ。神の悪魔を切り捨てるまで。